縄です。I love you。 え、ゴールデンウィーク始まるの？明日からゴールデンウィークなのか。なるほど。10連休？すごい。イエイ。休んでください。そっか、今日金曜日だね。そういえば、そういえば、うん、あら、あらら、なおさん、なんこれ、キューピッドくまやん、ありがとう。キューピッド、最後一番好きって、ありがとう。キューピッドくまやん。あれ、明日土曜日なの？そんな感じがしない。明日もね、朝から夜までずっと踊ってる。明後日のためにね。明後日とその次の日のためにも頑張ります。もうね、気持ちがね、うわーって気持ちがうわーってなってます。楽しもうって。STU いいなって、やっぱ STU いいなって思ってもらえるように、やっぱ思ってもらいたいもんね。そう、やっぱ STU いいなって、アサヤンっていいなってね思ってもらいたいね。アサヤンっていいな、やっぱ高尾さやかさんっていいなって。あら、なんかそういうの、またちょっとまだ思ってない方にも持ってもらいたいし、もう持ってる方にはね、また再認識してもらいたい。高尾さやかさんも、高尾さやか、高尾さやか、やっぱおしめんだな、やっぱおしめんだな。思ってもらえますように。すでに最高、え、嬉しい。そんな、サイン会1枠しか取れなかった。あら、ありがとうございます。お金司会はね、まだ受付中ですよ。
うん、なんだろう、ツーショットとサインが完売ですよね。確か。ありがとうございます。楽しみです。おお、さんがいるから、ありがとうございます。嬉しいね。うん、そうなの。キューピッドかもよ。残暑守り抜きました。夏しか会えん。夏夏サーヤン遊びに来た。ついちょっとね。やっぱり広島、広島の浴衣祭り、やっぱりついちょっと海外かな。やはり。選べるやつだったらいいね。どっちがいい？そうだね、千鳥風がいいな。どうしてもそう。小指が、なんか小指が今おかしくなった。なおさん、ありがとう。キューピッド、くまよ。キューピッド。ありがとう。いいですね。選べるといいですね。千鳥風。はね、どう来るかよね。どう来るかよ。いい方法ないかな。うん。Mm-hmm.
そうだな。完売。嬉しいね。ありがたいや。ありがとうございます。お話し会もたくさんの方が来てくれたらいいなって思っております。確実に今年会える機会はこのアルバムのイベントなので、近くで会えるっていうのね。ツアーもライブ中近くに行けますけど、実際にこう話もできるからね。イベントだったら確かに。サイアンコールお願いします。確かに通路側そうだね。会場によってさ、よくわかんないんだけど、どうなんだろう。ファンの方もあれよね、推しメンがどこにいるかちょっとあれよね、探すのが大変そうだね。でもそれはそれで、あれどこだ、サーヤンどこだって。確かに探してる間に、探してるんだろうなっていうの見たことあるかも。サイアンここにいるよって。楽しみです。声ね、声をかけられたらいいけどね。センサーを働かせて。働かせのね。あくびしちゃった。ああ。サイアンセンサーすごい。なんか私今日めっちゃ眠そうな顔してない？顔がなんか むくんでるのかな？なんか
当ですか。ああそうですか。あくびしたけんかな。めっちゃオフって感じ。高尾さやかの日常の中のオフ。うん、オフ。ファンの方の、ファンの方のが言う言葉。オフ言わない。言ったことないか。言う文字では書くけどみたいな。確かにそうだよね。声に出してね。そうだよね。出してる、出してたら笑うけどね、私。リアルに言ってたら笑うけどね。オフ。私今日なんかね、なんて言ったかな、私今日ちょっと笑った時のなんか笑い方がちょっと変だったんです。へへへみたいな感じで、ぐへへみたいな感じだったね。だけどなんかあってなった今のは何だったんだって。ドゥフフドゥフフって。いつも言ってる私ドゥフフって。確かに言いそうだね。確かに言いそうだけどさ、言ってる。いや、デュフって、いや、そうだよね。言ってるよね。言ってるだろうな。デュフ、デュフって。言ってるわ。言ってない?言ってる?言ってない?言ってる?ちょっとこれは、ちょっとファンの方しか。が、どう聞こえたかによって。変わるんですけど。グヘグヘって言ってる私。グヘえ、そんな笑い方してる。確かに笑い方変だねとは言われたことあるけどさ。うん、あ、そうなんだ。え、なんかそんなに全然話したことない人に言われた、笑い方変だねって。え？みたいな。
それが第一印象みたいな。悲しかったよね。そうだけど、もうそうそう、全然笑えなくなったんですよね。笑えなくなった。え、もう ST 入ってから、なんかファンの方には、なんか笑い方好きだよって言われるか。あ、そう。そういうパターンもあるんだって。なって。そうなんだね。確かに笑いレベルでだいぶ笑ってる時はハッハッハッっていうか、めっちゃ腹式呼吸使ってる。ハッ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 って言ってる。ハッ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 って。何パターンかありますね。ああ、はい。そういえばこの前お風呂入ってたら目の中に水が入ったんですよ。ちょうどよく、ちょうどよく、そう、耳に入って、なんか水の中みたいな耳になった。でもなんか怖かったんよ。なんか中耳炎になりそうで怖かったから。でも調べたら、放置しとけば勝手になんかなくなるって書いてあって、でも怖かったんよ。勝手になくなると言ってもなんか怖いですって。だからプールの時のこと思い出してジャンプした。耳を傾けながらジャンプして水平に。このままジャンプした。そしたら出てきたんです。出てきたんです。嬉しい。そうそうそう、だけん安心した。
安心して寝ました。家の中でジャンプ全然したことなかったからさ、ちょっとあの地面に降りるときにちょっとクッションなんだろう、優しくするジャンプの仕方で響かないジャンプにした。多分響くジャンプと響かないジャンプあるんですよ。そうだよ。そう、忍者ジャンプ。嬉しかった。うん。そう。なんか中耳炎怖かったんや。痛そうじゃん。痛いのは嫌だ。痛そう。健康で痛いよね。確かに口内炎なってない。イエーイ。実際私の口内炎いつもあのね、噛み食べてる時に噛んで間違えて噛んで、でそこが傷口になっちゃって、それが口内炎になるみたいなのが結構多かった。急にできるとかじゃなくて、何も考えずに噛んだ時の力ってすごいんだなって。めっちゃ痛いもん。そう、ここら辺とかめっちゃ噛む。ってなって一人で、口内炎になるかもしれないって。そう、口内炎はね、そうだね、食べるのがきつくなるから、喉が痛い時と口内炎の時は。よかったな。あの口内炎実況の時の口内炎が一番やばかった。笑えないぐらいよ、本当。そう。笑えなかった。でしたら、ここが伸びるけん。偉い。なのに、その期間、お寿司ばっかり食べて。醤油で染みてた。そうなんや。なぜかあの何日間、10日間だっけ、10日以上
10日ぐらいかかったけど、3回ぐらいは食べた気がする、お寿司を。なんかずっと実況してて、ほんといつまでやったかな、7日ぐらいしてずっとやってたんだけど、最初はみんななんかわかるよみたいな、なんかなんか面白いって感じだったん、こんなん面白いって感じだったけど、1週間過ぎた頃ぐらいから逆になんかもう心配だよみたいなちょっと逆になんでその口内炎って痛そうみたいな、心配だってだから、あ、やばいってでも口内炎のすべての薬を試して、塗るやつと貼るやつと飲む、すべてを試した。うん、寝るときは塗るやつで、普段使いは貼るやつ。梅干しやってたのはあれだね、また違う時、舞台の時に本番前ぐらいにこんなにできてやばいってなって、これじゃあ滑舌が悪い、滑舌がさらに悪い人になっちゃうみたいな。そしたらなんか梅干しをこう口内炎に直に当てたら治るみたいな、殺菌効果みたいな。ちょっと試してみるわって、試してめっちゃ染みたんよ、めっちゃ痛くて目星当てたら。でもその後なんかちょっと和らいだ気がして、痛みがこれってなんか通常よりマイナスになって、マイナスからゼロになってるだけなんじゃないか。でも次の日治った気がする。それから多分ないな。治った。薬も飲んだっけな、確か。またできたら実況しますね。謎の実況。蜂蜜良さそう。やっぱりね、やっぱそういうのあるよね。なんていうんかね。そういう、ちょっと荒い料理。荒料理。知ってますよ。知ってますがな。
ある領事はやっぱありますね。だって目も治ったもんだし。それがもうすごい。目が治ったのがすごい。弟やんだよ。弟や。そう、涙がすっごい出てくる目だったんですよ。あれはやばかったね。よかった。なんで治ったんだろう。なんか弟やんが私の部屋に置いたコンタクトのコンタクトのなんか洗浄液があって、これ使うかってなって、そうと思って、それをコンタクトを何時間も浸したやつを受けたらめっちゃ痛くて、そう、うわーってなって、これ違うってなって、やばかったよ。うん、20分ぐらいずっと目を洗い続けて、目が目がってなった。そう、やばかった。めっちゃ笑って。弟めってあ、私の部屋に置いていくんじゃないってただ私がね、ちゃんと見とくべきだったんですけど、で、その時はやばいと思ったけど、それから時間が経って、そういえばあれって思った。涙が出ないなって、いつからだってだって、あってあの日から、あの日からだってなった。本当よ。だけど多分あれ、あの洗浄液を使わなかったらまだ涙は出てた。だけどライブ中とかめっちゃね、拭き寄ったよね目を。でなんかマスカラとかも全然なんか塗れなくて、涙でこうにじんで、にじむだろうなと思って全然できなかったんだよね、右目だけね。ね、
治った。でもなんか目が、その時めっちゃ目がうるうるしとったんよ、右目だけ。それが逆にいいねって。思ってくれた方にはね、あれだけど。でもずっとね、ほんとね、あのハンカチとかティッシュとかを絶対に持ち歩いてるぐらい涙がすぐ溜まってたんよ。何もせんかったらなんか流れてくる。今ちょうどいい。心配するよね。治った。治りました。そろそろ終わります。だけどライブ中もね、一回も涙を拭かずに終わるってのがちょっと私的には奇跡に近い。僕の太陽公演をしとった頃はまだ治ってなかったから、ずっと拭いてた。後ろ向く時に拭いてみたいな感じだったよ。涙で見えんくなるから、右目だけちょっとぼやけて見える。あとめっちゃここら辺に流れてくる。うん。そうそうそう。集中できないね。よかった。子供の、うん、子供の頃からずっと幼稚園の頃に、なんで泣いてるのって言われて。それからずっとめっちゃ書いてて、右目だけ。だからお母さん、お母やんに、ティッシュで拭きなさい、ハンカチで拭きなさいって手で拭いたらバイ菌が入るから。だけどいつも出かけるときはなんか持ち歩いていかんと思って、忘れたら買ってた。うん、読んじゃおう。なおさん、バリーさん、タッチーさん、マイセンタン、キチネさん、神戸のヒッキーさん、みつるんさん、まささん、コッペさん、おしゅういちさん、ゆうきにゃんにゃん、ふじぽんさん、つりけんさん、せいやんさん、しゅうぞうさん、ひろとさん、おたてさま、おうさむさん、たんたんさん、とっとりたろうさん、りょうへいさん、けいさん、きむこうさん、台湾のこうさん、ねこのおかずさん、ゆうきさん、いなっちさん、らくらくさん、ゆうすけさん、エビーさん、どうのつるぎさん、あきさん、メガバイトちゃん、たかのりさん、イエーイ。イエーイ。ね、野外ライブの時とか一瞬で
一瞬でね涙が出てて、全然見えなかった右目あ、そう、眩しい時涙出るね。でもそれはみんな眩しくて涙出る。みんなと同じぐらいになったのかな。みんなじゃない。おお、人によって。右目だけさ、メイク取れてる人みたいな。人によってなんかな。うん。え？当たったポスター、すごっ。ああ、そうだね。今三重受付か。確かに三重受付中ですね。急にパタッと治ることあるんや。最近泣いてない。この前家帰ったら泣こうって思ってたけど、結局泣かなかった。全然泣いてないな。ね、夢の中でめっちゃ泣く時あるけどね。ふわってめっちゃ泣いて、本当に泣いてる時ある。でもそうだ、ももちゃんの時泣いたけど、はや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 。でももう結構、泣いた後は確かにスッキリする。泣いた夢を見た後スッキリしますね。ありがとうございました。バイバイ。土曜日か。
土曜日って感じせんな。バイバーイ。